何やってんのかな。21度まで作ってる。21度。一度もなかった。あとは。さっき10度も。ちょっとマイナス3度。あったからね。暑いわ。暑い。暑いって言ったり寒いって言ったり。本当だ。オーロラの揺れって言われてる。あ、ルタンすごい。これがマックス。理想のやつ。うん、すごい。理想のやつ美味しい。もう一回。ゆらゆら。ほら。これなんで？後ろのエアの調整？ルタンは取り寄せか北海道物産じゃないとこれ。すごっ。ほら。綺麗。あ、そっか、チーズケーキ。これどうやってやるの？お前ケーキちっちゃくね買って。俺だってできる。ねえ返してじゃねえ。おめえらもう1個のでもない。そうだよ。パパのだよ。そうだよ。だからどうした？こうか。気がなくなっちゃう。ソーセージパンは？ソーセージパン？あ、ごめんなさい。私のコーンパンはコーンパン。キャンプの道具売ってる。あ、みんなパパの携帯ね、取りに行ってね。パパとママの笑い声で。
Oye,